名前は川口悟と申します。年齢は31歳です。職業は代官山蔦屋書店の販売促進広報として働いています。前回かなり評判は良かったので、自分の中でヘアカットっていうの印象がすごく変わりました。前回よりはちょっと短い髪型なので、より短くなるってなるとすごくどんな風に、変わるのかなっていうのが楽しみなので、すごく今燃えています。僕の中ではベッカムですね。本当ずっとベッカムはかっこいいと思ってました。ただ自分がそういう単発ヘアやったことないんで、多分似合わないだろうなとは思うんですが、憧れです。いや、昔のベッカムと今のベッカム、どっちのベッカムも好きですね。と、はい、まあ、短くしたいんですけれど、特になんかこういう髪型にしたいみたいなのは、まあ、今はないので、ちょっとお任せしたいなとは思ってます、うん、はい、はい、ちょっと髪見てみてもいいですか、はい、これパーマとかじゃなくて天パなんですね。天パですね、はい、でもすげえいい癖ですね。いい感じだよね、この癖ね。いい癖ありがとうございます。でちょっと実際触ってみると結構柔らかいし、はい、なんか結構何とでもできる感じの髪質かなって思って、 ね、一番いい髪質だよね、うん、いや一番いいです。一番何とでもできるというか、みんな羨ましくなるやつだと思うんですよ、はい、逆になんか悩みみたいなのあります？髪でやりづらいところとか。結局そうですね、なんか短くしてもちょっとなんか数日、はいはい、1ヶ月ぐらい経つとこの風に結構跳ねちゃう、うん、あ、ね、はいはいはい、寝癖なのか何のかわかんないですけど、うまくそこが、はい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 、特にこの後ろのあたりとか、そうですね、毛量は結構ありますもんね、うん、結構、うん、まあ、でもこの辺多分すっきりしてあげれば、うん、まあ、それは全然解決できる問題かなって思うんで、嬉しいです。そうですね、うん、で、まあ、もちろん2ヶ月とか3ヶ月とかしたら伸びちゃうんで、そうはなっちゃうんで、 はい、そしたらまあ切り抜きかなと思うんですけど、はい、そうですね、じゃあどうしようかな、まあ、結構でも短くても良さそうなんで、はい、ただこの癖はせっかくなんで生かしたいんで、はい、あんまり僕的にはこう刈り上げとかをしない方が、はい、まあ、刈り上げしても似合うとは思うんですけど、はい、この癖生かすってなると、うん、なんかあんまりこうがっつり短いみたいなよりかは、うん、ある程度長さある方が、うん、川口さんの雰囲気にも合いそうだし、うん、いいかなと思うんで、そうですね、うん、そうですね、ちょっとこの辺すっきりするんですけど、はい、刈り上げみたいな感じにはしないで、うん、でトップの方も、はい、動かすこともできるし、こうタイトに収めることもできるくらいの長さ、はい、まあ、大体、うん、そうだな、下ろした時に前髪が、はいはい、まあ、おでこと、今のおでこと眉毛の間ぐらいか、それよりちょっと短いくらいとかですかね。で、横とかは、まあ、多分ミリ数とかで言ってもあんまイメージわかんないですよね。まあ、ミリっていうよりか多分1センチくらいとかそんな感じになると思うんですけど、多分それぐらいだと、あんまり、地肌感もなく、はい、でも、すっきりはしてるみたいな感じな印象になると思うんですね。しょうがないかな、はいはい、誰とかっつったらいいんだろうね。なんかイメージが来やすい俳優さんだと、なんかカセリオさんみたいな。そうですね、なんか、はい、カセリオさんも短いけど、はいはい、なんかめちゃめちゃこの人超短いなって印象ではないじゃないですか。そうですね、ほんまにそういう印象ないですね、うんうん、それって多分さっき言ったみたいにめちゃめちゃ刈り上げてるわけじゃなかったりとか、うん、だからだと思うんですよね。なんかその感じとかすごい似合いそうですけどね、うん、さん逆に大人っぽいですよね、うん、そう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 、意外とそうなんですよ。結構そういう感じのショートって大人っぽくてかっこいいんですよね、はい、うん、なんかカッコつけてない感がカッコいいみたいな、うん、あ、はいはい、さりげない感じですね、うん、なんかその雰囲気絶対
川口さん似合うと思うんですよ。顔立ち的にもなんか、うん、絶対似合います、ね、そっち系だと思うんで、うん、あ本当ですか、はい、励みになります。絶対ハマると思います。今のこのヒゲの感じとかに、ね、いやヒゲすげえ合います、合いそう、めちゃめちゃいいと思います。ありがとうございます、はい、あのバッチリ似合わせます、はい、ありがとうございます、はい、よろしくお願いします。ちょっと期待しててください。はい、はい、めっちゃいい感じですね。こっから今ちょっとまだあの後ろとか長いんで全体的にあのもうちょっと短くするんですけど、うん、あとそこから毛量調整しても終わりって感じですかね。でも、まあ、今もうこんな感じですかね。ざっくりイメージはもう、はい、だいぶ短くはなったと思うんですけど、はい、ただ短いんですけど、アレンジが結構効く髪型なんで、はい、あのスタイリングの仕方とかは3通りくらいはできると思います。3通りくらいはできると思います。短くなりましたよね。でも、あんまり刈り上げみたいにはなってないと思うんで、はい、いい感じだと思います、はい、じゃあ一回流しますね、これで、はい、今日使うのが、はい、このポマードなんですけど、はい、ボナファイドってとこのやつで、結構セット力強いやつなんですよ、感じで。セット力も強くて、ツヤも結構出るタイプなんですけど、はい、多分今まで長かったんで、あんま使ったことないかもなんですけど。使ったことないですね。ちょっと今日これでセラミックシーブを回します。はい、短いんで、ちょっとセット力がやっぱ強いものの方がいいですね。はい、でまず、一回全体的にちょっと形は気にしないで、バーッと、うん、まずまんべんなく。つけてもそうそう、で結構サイドとか襟足にもあの長さ持たせてるんで、はい、そっちにもしっかりつけてあげてください、はい、で1回で全体につけるっていうよりかは何回かに分けてつけてあげるといいと思います。1回で全部つけるとすると、はい、こういっぱい取らなきゃで最初に触ったところにいっぱいついちゃうんで、あ、はい、そうです、何回かに分けて、まあ、大体こんくらいかける2ぐらいですかね。はい、そうなんですね、はい、2回目は最初に触ったとこ、はい、あ最初につけたとこでちょっとここもうちょっとあった方がいいかなってところ、うん、でさっき、はい、いろいろできるって最初に言ったと思うんですけど、あ、ね、はい、まあ1個目としてはじゃあ、まあ、こんな感じでもうなんか今ぐしゃぐしゃってついたのちょっと整えるくらいでいいんで、はい、
こういう無造作な感じの。すごい無造作ですね。こうスタイリングすると、あの最初に切った時とも全然違いますよね。はい、全然違いますね。最初の時に前髪も揃ってて、大丈夫かこれみたいな感じなんですけど、すごい、こうやってつくと全然超いい感じになるんで。で、これがまあ一つはちょっとこう、はい、ベーシックな感じですかね。はい、で、こいつをコームとか使って。コーム。おお。髪の毛寝てくれるんですよ、これ。もうペターってやって、はい、これをちょっと自然にちょっと手で触って、はい、なんかコームで溶かしただけだとちょっと不自然で、はい、こういう風にタイトにしてあげても全然かっこいいと思いますし、はい、あとこれの前髪だけ上がってるみたいなのもかっこいいと思います。こういうタイトで前髪上がってるみたいな、はいはい、よくいますね、こういう人。多い。おお。もうちょっとこっちも無造作にしてあげて。はいはいはい。みたいな。まあね、いろいろできるんで。確かに、全然1、2、3違いますね。もうめっちゃポマードつけて、はいはい、ここにもう、こう分け目作ってあげて、はい、ビーって分けてあげて、もうちょっと今もう乾いちゃってるからあれですけど。はい、うん、あ、すごい、なんかこういう感じで、なあ、なちょっとこうフォーマルな感じにしてあげてもかっこいいと思いますし、本当だ、フォーマルみたいな、なんかいろいろできるんで、お、すごい、やってみてください。今感動しました、はい、すごいあるんだ。なんか基本的にはもうこうぐしゃぐしゃって感じでいいと思うんですけど ね、はい、ベーシックな、はい、一番ベーシックなのは、でもめっちゃ似合いますね、やっぱ。あれ、もう想像の通りですよ。すごい。スタイリングも簡単なんで、本当ついてさえいりゃいいんで、はい、最悪朝起きて頭濡らして寝癖取るじゃないですか、はい、じゃあもう乾かさなくてもいいんで、もうこのぐらいの長さだったら、まま、もうそこにあのさっきのポマードをババッとつけて、うんうんうん、ちょっと適当に整えたぐらいなんてかっこいいと思うんで、うん、すごいですね、はい、このツヤがちょっとこう大人っぽさを出してくれるんで、うん、あ、すごい、はい、かっこいいですね。いい感じだと思います。こういう感じですね、はい。さんの髪質がすごい良かったんで、本当想像、自分がイメージした通りに、カットできたと思いますし、そうですね、ここ最近なんか、普通にお客様でも結構、まあ、季節が変わったからかっていうのもあるのかなと思うんですけど、大きいスタイルチェンジされる方多くて、今日の、この動画がいろんなお客さんの参考になれば、すごい幸いだと思います。僕自身があんまりこうがっつり刈り上げてたりとか、もうきっちりの七三みたいなのがあんまりこう、まあ、好みじゃないというか、まあ、僕自身があんまりやらないので、やってきたことがないんで自分の髪型で、なんでどっちかというとこう緩い感じというか、あんまりはっきりしない感じの方が好きだったりするんで、まあ、常にいつも割とそういうのを教えるかもしれないですね。なんかそのスケボーをやってるんで、まあ、なんか結構スケーターの髪型とかそういう感じの人多いからかなのか分かんないですけど、なんか多分そういうところから僕自身も影響を受けて、まあ、そういうのが好きで、それをお客さんにも提案してるって感じかもしれないですね。コアゼミナミです。大川町大書店の建築デザインの担当してます。そうですね、割と切る前は長めで髪が前に顔にかかってる面積が多かったので、まあ割となんかボサボサってしてる印象はありました。各ケントさんの髪型が推しというか、特に半沢直樹の時の各さんの髪型が好きです。短くなってさっぱりしたなっていう印象で、なんか本人がすごい
挨拶とかも元気よくなったような心なしかなんか内面もシャッキリした感じの印象を受けました。すごい爽やかでいいと思います。